はい、朝どんぐり。はい、かずくん、それ何？どんぐり。何どんぐり？帽子をかぶってるどんぐり。ちょっといいってしてみて。歯がないね。まだ。キャンプはどうでしたか？楽しかった。倒すぞ。キャンプはどうでしたか？倒すぞ。ママ。いやいや。まだ。
何？本当だ。あ、なんだこれ。何？いや。なんだこれ。お、結構スカスカ。意外と入ってきてるよね。すごいね、だいぶ。これもやここで立てたね。うん。なんか一回ここで立てたね。ハラハラだよ。でもほら、いくよ。